あ、気をつけてね。なんで入れてんのお前。大丈夫だ。焚き火はいつでも燃える。うわ、焚き火を。あ、あれな。あれな。はい。はい。キャッチ。キャッチ、オッケー。キャッチポッピー。何？ノットキャン。何？炎が変わるやつ。色が変わるやつ。マジで。色変わんの？色変わる。すごいっすね。Let me open it. Luva, do it. Open it. He's gonna peel it everywhere. 真ん中に行け。いや、ちょっとまだ足りるから。もっと足すとすげえやばいことになるよ。足せだって足さないでって言ってるんだろ。多分。で、どこに売ってたの色変えるやつって。普通のホームセンター。何？ホームセンター。花へ。あ、やるよ。食べ。あ、まだ足さないで。Let me do it. ハゲでブー。でもそのまま